逃げろー！竜の兵器だー！竜の兵士？しまった。悪いところに出くわしたぞ。奴ら奴隷狩りにやってきたんじゃ。奴らはこのスタマックの支配者黒竜王の兵隊団だ。黒竜王は時折町に竜の兵士を繰り出しては自分の城の奴隷にするために人をさらっていく。ロムール！コブラ！おい、みんなをどこへ連れてくつもりだ？黒竜王様の神殿だ。ここから南西へ150キロ。おお、許しよう。黒竜王様、惜しいよ。なんてこった。竜の入れ墨に頭を食いちぎられている。この竜の一族ってのは一体。全ての謎は黒竜王自身が解いてくれそうだぜ。うわぁ、へえ、うまく潜り込めたな。